皆さんこんにちは、楽ちゃんです。今日マイルさんからお取り寄せ帰ったら届いてました。今からちょっと開けたいと思いますね。南蛮エビの昆布締め、ヒラメの昆布締め、すごい。でこれが、南蛮エビ、南蛮エビ、はい、こんな感じ。これが3つだけど、めっちゃサービスしてくれてる。ありがとうございます、マイロさん、コウタさん。で、これがメインの、はい、ケガニです。よいしょ。めっちゃでかっ。週末酒が飲めるぞ、これで美味しい酒が。よいしょ、これもでかい、でかい。ありがとうございます。ずっしりしてる、すごい。ありがとうございます。ちなみに、はい、今日はあの同じ時間に届いたらしいです。うちの母親がね、受け取ってくれたんですけど、マイロさんのお取り寄せセットと、浜湯さん、小豆島の漁師浜湯さんの、10万人プレゼント企画に当たったので、そちらも届いてます。こんな感じ。こんな感じですね。すでによだれが。よいしょ。はい、じゃあ前田さん家の、前田さんが取ったか、はい、ケガニ
ちょっとね、一日置いたんやけど、はい、じゃあ今からこいつをさばいていきます。まずふんどし取りますね。で、こうか。おお、味噌めっちゃ入ってます。詰まってます。こんな感じ、めっちゃ美味しそう。じゃあまず足を、でこのエラを取りますね。エラとこの口のところ、これも手で引きちぎります。こんな感じですね。じゃあこれをまず半分。わ、すっごい味噌見えます。これこれだけでよだれますよね。よし、これを半分割る。よし、まあ、ちょっと素人なんでね、適当っていう。もう身もねパンパンでございます。まっ、あとはもう僕はもうね、本当はねこうやってそれであげたらいいんやけど、適当です。ここはしまった。はい、こんな感じ。どうですか。美味しそうに見えます。当たるかな。気付け。よし。すごい大きいな、このホタルイカ。めっちゃうまそう。よいしょ。滑る。よいしょ。
はい、2人以下お気付けです。はい、じゃあこんな感じでできましたね。毛ガニ、ホタルイカのお気付け、そしてサス、カジキの昆布締めと、南蛮エビのお刺身。はい、こんな感じです。じゃあ糖質ゼロのやつこれで乾杯したいと思います。よいしょ、乾杯。うめえ。じゃあゆっくり食べていきたいと思います。食べてるところはね、ちょっとライブでしたいと思うんで、はい、皆さんご了承ください。前田さんありがとう。すっごい美味しい、美味しそうにできたかな素人なんでこの辺で許してもらえますかね。はい、でもうまそうにできてるよねこれ。はい、どうもありがとう。
ちゃうまそう。最終のコーラ酒でございます。あれ、めっちゃうまそう。